よいしょ。よいしょ。はい。おはようございます。はい。ということで、タイトル、サムネかなにもある通り、動画が変わりますということで、まあ、今回はですね、真剣に話そうと思いまして、というかまあ、毎回ね、真剣ではあるんだけれども、結構重大なところではあると思うので、こう、なんていうのかな、しっかりと話すためにですね、普段のようにがっつりと編集したものではなくて、ちょっと話は長くなっちゃうと思うんだけれども、ラジオみたいな感覚っていうのかな、そんな感じで軽くね、聞き流しつつ見ていただければ嬉しいかなと思います。で、ちょっとですね、こういった動画を変えるということで、しっかりとお話しする部分は抜けないようにね、話していこうと思いますので、こんな感じで、要点だけね、携帯に書いております。こういったものをね、ちょっとずつ見ながら、しっかりと皆様にお伝えしていこうと思います。話長くなるんですけれども、よろしくお願いします。はい。まず動画変わりますということで、何が変わるのか、そこがね、まず一番初めに話したいところではあるんですけれども、僕のね、動画の撮影の仕方っていうのは基本的にこう、今の喋り方っていうか、元々の喋り方ってね、こんぐらい低いんですよ。で、そうすると、やっぱりちょっとこう、マイクのね、音の入りが悪いので、動画撮影する際は、はい、あ、じゃこれは言い過ぎだな。はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、とか、なんか意識をしながらね、ちょっとこう、鼻に抜けるような声というか、高めの声でお話しすることがあったんですけれども、やっぱりですね、こう、僕が編集をしてて、自分でも思いますし、コメント欄でもね、まあちょこちょこと言われてたこと、若干この食レポオーバーじゃないと。まあ、うさんくさいっていうか、ちょっと信憑性に欠けるような部分も、確かに感じるなと。まあ、僕自身も編集をしててね、思う節がございました。そう、どうしてもね、こう動画をする上で、やっぱりこう聞き取りやすくね、話した方がいいと思っていたので、そういった高い声というか、ちょっと鼻に抜ける声でお話をしていたんですけれども、そのせいでというか、もちろんね、他にもいろいろな要因があるとは思うんですけれども、個人的には、自分が良かれと思ってやったことがね、その自分がやってるその食レポっていう部分に対して信憑性を欠くような印象を受ける喋り方をしてたなと思いました。そういった部分がね、やっぱそういった部分がというか、僕がね一番伝えたい部分っていうのは、お店の良さとかその料理の美味しさ、そういった部分を伝えたいので、より皆様にですね、こうそういう味なんだと信じてもらえるようにですね、こんな声で普段通りですね、こうテンション上げずにというか、作らずに話していこうかなと思います。普段からなんだけど、僕が外食をする時だけに関わらず、例えば妻の料理を食ったりとか、うちの母ちゃんのね料理を食ったりとか、美味しいものを食べた時って、もともとの性格がこれ美味しいわとか、妻と二人でこう外食に行ったらね、これ高校で美味しいよねとか言いたくなっちゃう人なんですよ。どうにかこの自分の喜びをみんなに共有したいというか、口から漏れちゃう、そういう性格なんですよ。で、普段もですね、外食をしていて、たまたまカウンター席とか食べてると、横の方が視聴者様だったりとかね、そんな時もあるんですけれども、大体ですね、外に出るタイミングでラスカラさんですよねとか、お声掛けてもらった後に言われる言葉が、動画回ってなくても普段からそんな感じなんですねと。まあ普通に考えたらやばいやつですよ。やばいやつというか、そう、本当にね、そういう元々の性格なので、これをその食レポっていう部分に関して言わないっていうことも今後はね、する気はないですし、それ以上にやっぱりその良さを伝えたいので、絶対にするつもりではあるんですけれども、そこのね、嫌に聞こえる部分というか、マイナスに聞こえる部分っていう、この原因をね、少しでも
なくしたいと思うので、まず一つ目としてはその声色の変化というか声質の変化をしていきたいなと思っております。で続いて二つ目がその食レポに関する話なんですけれども、最近はですねデカ盛りとかチャレンジメニュー以外にも並盛りを何杯か食べるみたいな、そんな動画もね結構頻繁に投稿はしているんですけれども、そういった際にね例えばこう一口をスープ吸って、これは鶏の何々が効いててものすごく美味しいとか、麺を吸ってこの麺は普通よりももちもちでこれがスープと絡んでとか結構言うじゃないですか。でもやっぱそういう部分に関してどうしても食べる姿を見に来たのに食レポがガンガン入ってきて、その食べる姿に集中ができないと、そんなねご意見もちょこちょこといただきます。ちょこちょこというか結構ね、もちろんその食レポをし始めたがゆえに喜んでね昔よりも好きになってくれた人とかって結構コメント欄でも結構いらっしゃるので、そのどっちが正解とかどっちが正解じゃないとかっていうわけではないんですけれども、やっぱりね、もちろん昔から黙食動画といいますかデカ盛りとかチャレンジメニューを何も喋らずに食べた頃から見続けてくれるね人にとってはやっぱり過去と比べて、当時自分が好きで見てたものと比べても変わってしまったっていうところで違和感だったりとか、求めてるのはこれじゃないんだよってまあ言われるのはねしょうがないし当たり前のことだと思っております。ただ全員がね、こう見てくださる人全員が僕の動画を見てね楽しんでいただきたいなと思っておりますので、少しでもそういった方がですね見たいものが見れるように、そのなんていうのかな、今後は並盛り一杯食べ終わって2杯目注文する、このおかわりの間にその時に食べた商品の総評といいますか食レポみたいな部分を凝縮して話せればなぁと思っております。そうすればさ、こう全部見たい方はもちろん全部見れるし、食べてるところだけね見たい方であれば食べ終わった瞬間にね何回かこうタップしてもらって15秒早送りを 2,3 回してもらえれば食レポをねまとめて全て飛ばせるみたいな、そんな感じで結構そこは見たくないって方に対しても見やすい動画に変化できるんじゃないかなと思って、今後はですねそんな形にしていこうと思っております。ただもちろんですねそのずーっと食べてるところをただただひたすらこう食べてても、いわゆるその映像としてね編集点っていうところであったりとかテロップを入れるところであったりとか、なんだろうな、その映像の展開を作ることが食べてるだけだとできなくなってしまって、いわゆる間延びみたいな感じでその映像がダラッとしてしまう可能性も大いにあるので、なんだろうな、じゃあ一口目スープいただきますねとか、一口食べて美味しいとかうわーとか、そういったような漏れちゃう言葉とかその行動に対しての説明とかっていう部分に関してはちょこちょこと話すとはね思うんですけれども、極力そういった食レポ、一番動画内で喋る部分に関しては食べ終わった後にまとめて話そうかなと思っております。これはそのなんて言うんだろう、お店さんによってはね一杯食べ終わる頃を見越して次の一杯を作ってもらってることも結構あって、その総評の時間が取れない場合ももちろんあるので、絶対そのやり方ができるかどうかっていうのはちょっと現場によってね違うんだけれども、できる限りそんな感じで動画のね構成をしていければなと今考えております。はい。で、ただですねこのデカ盛りとかチャレンジメニューに関しましては、やっぱりこう1個大きいものを1から100までその動画の内部でねいただきますので、間にこう間にというか完食したら食レポをするってことがやっぱりできないので、そういったものに関しましては今まで通りですね食べながら喋ったり食レポをしたりっていうことはあるかなと思います。でもねコメントでも言っていただいたんですけれども、本気と言ってるのに結構喋ってる動画が多いと、本気と言ったなら
喋らずに食べてほしいっていうご意見もあるんですけれども、なんだろうな、個人的な感想ですよ。もちろんそのデカ盛りとかチャレンジメニューを見て食べたくなったって言ってくださることも多いんですけれども、ありがたいんだけどね、ありがたいんだけど、ただ個人的にはやっぱりこうデカ盛りとかさ、大きいもので1個の料理を30分40分かけて食べるものって、映像としてはさ、出来たてではないんですよね。並盛りと違って、並盛り何杯か食べるときは出来たての映像をずっとお届けできるから、そう、美味しそうって思ってもらえるようなね、動画構成を作りやすいと思うんですけれども、どうしてももちろんね、皆様は何キロとかってデカ盛り食べられないじゃないですか。で、結局自分がね、できないことって、それこそこの人食べてるからとか、このお店に行きたいみたいな、なんだろう、この共有できない、できにくい、その気持ちがね、と僕は思っているので、できる限りですね、そういったデカ盛りとかチャレンジメニューでも本当に美味しいものばかりですので、皆様にもお店に行っていただきたいですし、そういった僕の美味しかった、楽しかったって気持ちを一緒に共有したいので、今後もですね、チャレンジとかデカ盛りに関してもおそらく話させていただくと思います。ただ今まで以上にですね、じゃあチャレンジメニューの中でも楽しんでやるチャレンジなのか、ガチガチのガチでやるチャレンジなのか、そういったジャンル分けも自分の中でしっかりしつつ、喋る量をね、コントロールしていこうかなと思っております。やっぱり普通のというか、普通に食べても余裕で完食できるチャレンジメニューとかに関しては、今後もですね、いろいろとお話を喋りすぎたわ、水飲むね。ちょっと今後もですね、こう喋りながら、しっかりと料理を説明しながら皆様に伝えられるように編集撮影を行っていこうと思うんですけれども、本当に量も結構ギリギリで、このチャレンジではガチでありますみたいな、そんなチャレンジメニューに関しましては、今までよりは喋らずにね、そのなんていうのかな、大食いをチャレンジしてるっていう部分をより強調できるように、僕自身もですね、撮影していこうかなと思います。確かにね、喋りながらやってると、もちろん喋んない時よりはタイムも落ちるしね、ガチって言うんだったらそれなりに 100% ガチ、でも 100% ガチだよ、気持ちは 100% ガチなんだけれども、行動、喋るとかなんだとかっていうのをできる限りね、排除して9割以上はガチみたいな、そんな動画をね、届けられたらなぁと思っておりますので、そう、並盛りよりかはね、今までよりも変化ないと思うんだけれども、できる限りそういった感じで撮影していこうかなと思っております。まあ、ただですね、この動画の決意表明というか、変わりますよっていう動画を今撮影している、その前にもまだね、撮影していない動画なんかも何本かストックがありますので、急に変わるわけではないかな、1ヶ月ぐらいはまだ残っているものが今後出ていきますので、その変わる前の動画のまんまのものもあると思うんですけれども、で、しかも僕もね、ありがたいことに YouTube を始めて6年丸々経ちまして、7年目に入りました。こう7年間ね、例えばその喋り方とか普段の動画の撮り方っていうのがもう癖づいてしまっているので、カメラを回したらね、どうしても意識してても、はい、おはようございますってなっちゃう時もあるかもしれないのでですね、優しい温かい長い目でですね、徐々にその癖っていうのかな、が抜けていくラスカルを見ていっていただけると幸いでございます。僕もね、できる限りこの今言ったことが実行できるように頑張りますので、はい。で、まあ、そのなぜね、今回こう動画が変わりますと、その変えていこうかと思ったのが、最初ね、僕が動画活動をし始めた時って、本当にデカ盛りとかチャレンジメニューを一言も喋らずにというか、
そんな感じで、ほぼ黙食な感じでね、動画を発信していて、その頃からですね、未だに見てくださる方ってたくさんありがたいことにね、いらっしゃると思うんですが、その中でね、こう自分が、もともとやっぱ大食いを始めたきっかけっていうのは、大食いを始めたきっかけというか、YouTube の動画活動をね、始めたきっかけっていうのが、僕昔から大食いの番組が好きだったんですよ。で、いろんな選手の戦ってる姿とかを見て、すごく興奮しながらね、番組を見てたんですけれども、やっぱり番組になると、さっき言ったような話じゃないですが、例えば、こうガツガツとずっとみんなが喋らずに食べてるシーンとか、苦しくてね、動けなくなっちゃうシーンとかっていうのは、そこだけずっと映してても、やっぱ映像としてさ、間延びしちゃうというか、見ててもね、飽きちゃう方が多いと思うんですよ。だから映像としてね、質を高めるために、テレビなんかはいろいろ編集をしてね、ずっと展開があるように、面白い感じに映像を制作してると思うんですけれども、ただ、一ファンとして、その大食いの間延びしちゃうところ、苦しいところとか、頑張ってるところ、そこを一部始終、こう、逃さずに見てみたいって思ってたんですよ。で、ある日、自分が大食いできるようになって、そしたらそれをやってみようと思って、動画始めたんですよ。で、そしたらありがたいことにね、いろんな視聴者様が来てくれて、僕の動画を見てくださって、登録者数っていうのも今の数字になって、本当にありがたいことだなと思うんですけれども、やっぱり僕自身もこの自分で編集してね、映像に携わっていく中で、確かに黙って、食べているところっていうのかな、そういった部分って見れなかったからもちろん面白かったんだけれども、映像のクオリティとしてはどうなのって徐々にね、自分の中で変わっていったんですよ。もちろんその苦しい部分を見せて、それをこう売りというか武器というかね、そんな感じで活動してる方もいらっしゃるので、それが面白くないとかではなくて、僕の趣味思考、やっぱりこういろんな経験を重ねたりとかね、自分で活動したりとかをして、どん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 自分が面白いと思っていくものが変わっていったんですよ。最初は本当に本心でそういった部分が面白いなと思って、黙食しかもカットなしっていうのを上げてたんですけれども、今自分の中で面白いなと思うものは別のもので、ちゃんと食レポをしたりとか、テロップがあってカットがあって、演出というかその展開がね、しっかりと動画の中で起承転結とかあるものが面白いなと思っているので、もちろんね、こう黙食だけ今後も上げてもいいというか、それの選択肢もあるんだけれども、自分がねここは好みじゃないなっていう部分を妥協してやっぱり上げたくないし、妥協して上げたものを見ていただくっていうのも本当に申し訳ないし失礼だなと思うので、絶対ね自分のしたいことをしていきたいわけですよ。そこがね結構難しい。もちろんそこを求める方もいるし、そこじゃないところを求める方もいるので、全員が全員にね 100% 好みに合ったものっていうのは今後もね絶対に作れないんですけれども、ただ見てもらってる人にさ、全員に8割方納得できるようなね活動、作品をね作っていければと思っておりますので、メインチャンネルの方ではやっぱりこう食レポをしたりね、まあ基本的にはお店に行きたいと思っていただきたいんですよ。この料理食べたいとね、そう、食を一緒に楽しんでもらうために今はやっているので、この料理食べたいなと思ってもらえないような動画だけを出すことはしたくないなと。だから食レポをしたりね、お店紹介したりするんだけれども、ただ食レポするよりもただ黙ってね美味しそうに食べてる方がお店に行きたくなるよって方もいらっしゃると思うので、そういった方向けというか、またね別の角度で僕の動画を楽しんでいただけるようにね、最近はサブチャンネルでほぼ黙食動画ということで9割以上喋ってないかな、うまとかは出ちゃうからあれなんだけれども、
ほぼほぼ喋らずにね、黙食でデカ盛りだったりとか並盛りを複数食べてるような、メインチャンネルで上げてるもの、喋ってる部分だけカットして再編集し直して上げてるサブチャンネルもね、活動を最近始めました。まだまだですね、もちろん始めたばっかりですので認知度もないからね、あのうちのメインチャンネルを見てる方でも、え、そんなあったのみたいな、そんなあったのみたいな方もいらっしゃると思うので、ぜひですね、喋ってないラスカルの大食い動画が見たいよっていう方はですね、概要欄の方にサブチャンネル記載ございますので、そちらの方に飛んでいただいて、ほぼ黙食のねチャンネルも一緒に楽しんでいただければいいかなと、はい、いいかなというか、楽しんでもらえたらもっと嬉しいですはい。で、結構ね、僕ももう7年目に入りまして、なぜこのタイミングでこういう決断というかこういう気持ちになったのかと言いますと、僕自身もね、その喋らない動画から喋る動画になって、自分が発信する動画が変わってきたじゃないですか。そうするとやっぱり視聴者様のニーズと合ってない部分もあったりとか、逆に言えば見てる方がこんなのも見てみたいとか、僕が今できてることとは違うニーズを求められてる部分もあったりとかするので、なんていうのかな、そこの僕がこう、なんていうのかな、求めてるものに対してもっと努力はできてなかったかなって思ったんですよ。もちろんその見たいって言われたものを全部やるっていう気はないんですよ。申し訳ないんですけど、好きなことをやってる部分もあって、みんなと一緒に楽しみたいってところがあるので、その僕が仮にこれはなんかちょっと違うかもなーって思ったことはやるってことはないんですけれども、ただ面白いな、確かにこれと思ってもやれてなかったなと思いました。ずっと思ってた。そう、いろいろね、自分自身でもこの長年っていうほど長くはないんだけれども、ある程度ね活動期間を設けてやらせていただいている中で、自分のしたいことの変化に対しては順応してね、自分の好きなことをやってたけれども、その中で新しくラスカルのこれが見たいとかっていうことを全然答えられてなかった気がしました。そう、ふと考えて思ったんだけれども、7年もとか6年ちょっとかやってるとさ、僕も年齢が変わってくるじゃないですか。で、昔の動画を見返すと、なんだろうな、若い感じの頃に、この自分で言うのもあれなんだけど、当時は今に比べたらね、こう、垢抜けてないというか、いい意味でその若さがあったと思うんですよ。だからそういった若い子がさ、黙々と食べてる映像ってなんか美味しく見えるし、綺麗に見えるしさ、その気持ちもすごいわかるなーって自分でも思うんですよ。その時間さんとかじゃないんだけれども。ただ、こう、年取ってきてからさ、年取って、しかも僕なんかは結構老け顔なんでね、実年齢より上に見られることなんかいっぱいあるんだけれども、どうしても老けてくるとさ、例えば若い頃に、いいとして表現できたことが、年を取ってくるとできないことも多々あるなと。だから今のさ、僕が例えば若い子たちみたいに喋らずに食べたとしても、まあ喋らずに食べたとか、みんなね喋ってはいるんだけれども、食べるシーンをむしろ長く使って、喋るシーンはあんまり使わずにみたいな感じで食べることをメインにしてしまうと、なんかこうちょっと見にくい気もする部分もあるのよね、昔に比べると。ただその年を取るっていうのは悪いことだけじゃなくて、若い頃にできたことが違うわごめんね、若い頃に、ただね、若い頃にできなかった、出せなかった魅力が年を取ったからこそできたり出せたりする部分もあるなっていうことを最近実感しております。もちろんそれはね、妻と食うとかもそうだし、お酒を飲むとかね、若い頃にこう奥さんとさ撮ってたりすると、やっぱ僕もこう元気、もっともっと元気みたいな、パワフルって感じだからさ、
キャピキャピ動画になら、まあなる可能性もねあったりはするし、お酒なんかはねやっぱり年を召してからこそ説得力があるというか、もちろん若い人が大衆酒場に行くような動画とかも面白いとは思うんだけれども、トークとかね全然違う方向性で面白さも見出せるんだけれども、僕にはないから、そのスキルが、パワーが。やっぱりちょっとずつね年を取っていくごとにお酒の美味しさとかを語った時に、まあ、説得力もあるかなと思いますし、そんな感じでね若い、年を取ってきたこの年月によってね、自分が出せる武器っていうのは、持ち味っていうのはね変わってくると思いますので、まあ一回ね始めたんだけれども、コロナの緊急事態宣言かでちょっと中止してしまいました。酒飲み動画、そういったものも再開しようかなとは思っております。ただ前みたいにその僕とカメラマンで行くんじゃなくて、妻と食うシリーズの番外編としてね、妻と飲むみたいな感じで昼飲みとかできたらいいなと思っております。まあていうかもう1本撮ってるんですけどね、まだ編集してないだけで。それ以外にも年とかだけじゃないんだけれども、僕のねチャンネルって基本的に僕の中での概念としては、大食いを通じてみんなと食を楽しみたいと、より食を楽しんでほしいっていう気持ちがあって、その大食いをすることだけじゃないんですよ。その食を楽しむってことだけがというか、そこが一番重要視をしておりまして、大食いをしながらお酒を飲んだりとか、大食いをしながら店員さんと会話をしたりとかで、最近の動画ではちょこちょこと上がってるんだけれども、 ASMR なるもの上げてますよね。咀嚼音ですね。こういったものに関してはやっぱりニッチなジャンルっていうのかな、本当だったら多分このジャンルを固定したチャンネルでねやった方が絶対いいと思うんですよ。咀嚼音って苦手な方も結構多いですし、僕のチャンネル自体はね、その大食いをメインとして上げてるチャンネルなので、やっぱり視聴者様の中には咀嚼音苦手だよっていう方かなり多いと思うんですよ。だからそこに上げることに対して、もしかしたら間違いなのかもしれないんですけれども、そのなんていうのかな、大食いを通してね食を楽しんでもらえればいいと思ってるので、それはねいろんな手法を使っていいと思ってるんですよ、僕の中では。だからその咀嚼音っていう一つのね、ジャンルを使ってまた新たにね楽しんでいただける人が一人でも増えたらいいなと思って、そんなね動画を上げておりますので、その苦手な人をね完全に無視したいとかっていう、そういうわけではございません。その大食いだけをしててもね、結構大食いが好きな人って日本の人口の中でね結構限られてるじゃんなと思うんですよ。食っていう部分に関してはみんな好きだと思うんだけれども、大食いを見る方ってね結構その1億何千人いる中で限られてると思ってて、大食いだけやってたらその僕が紹介したい食の楽しみっていう部分を広げきれないなと正直思っております。だからこそプラスアルファ大食いと何かって形で、全然ね大食いに興味ない人でも食っていうものを通してよりね興味が湧いていただけるようなジャンルというか動画になりたいと思ってますんで、今後もですねその大食い以外の部分を発信するような、大食いを使ってまた別のねことを付随して発信するような動画っていうのはおそらく上げていくかなと思います。ただその苦手なジャンルだからそれだけは見なくて別の動画また見てくださいねっていうことではなくて、やっぱりねコメント欄の方でも僕の視聴者様が咀嚼音は苦手だけどラスカルさんのね動画だから全部見たいから見ました、でもやっぱり咀嚼音苦手だなみたいな、そんなねコメントもいただくんですよ。めちゃくちゃありがたいじゃないですか。
苦手で普段だったら見れないジャンルなのに僕のね動画だから見ましたなんて、そんなご意見いただくこと本当に嬉しいんで、そのそういった人に対して、苦手だったらそこ見なくていいんで好きなものだけ見てくださいって勇気はもう全然ないです。ただこう僕自身もね、その苦手な人に対してそういった方でも見れるようにね、いろいろとこう、まあ、歩み寄るっていう言い方はなんか違うかな、なんか上から目線すぎる気もするんだけれども、一緒にねみんなで苦手な人でも楽しめるような動画活動をしたいと思っているので、ぜひですね、あのそういった方はコメント欄にラスカルさすがにねここは良くないよとか、逆にラスカルここ良かったよとか、じゃんじゃんね、あのいい意見も悪い意見もコメント欄に書いていただけると嬉しいです。いや本当にね、そのコメントって僕らにとってはねめちゃくちゃ励みになるんですよ。全部もちろん見てますんで、いい意見も悪い意見もね励みになります。いわゆる世の中でいうアンチコメントってあるじゃないですか、否定的な意見を書いたりとか。でも僕そういったコメント書く人って基本的にはめちゃくちゃファンの方だと思ってまして、っていうのもそのアンチコメントって多分そのアンチってさ、おそらくそのアンチテーゼから来てるのかなだと思うんだけれども、結局その提言したいと、それぐらい真剣に見てくれて考えてくれてる人だと僕は思っているので、でしかも書いてくださるコメントも編集してる僕が気づかないぐらい本当にコンマ1秒とか細かいカットをね発見して、ラスカルこよくないよと言ってくれる方が多くて、そんな方はもうファン中のファンじゃないですか。本当に毎回ですねありがたいなと思って見てるんですけれども、ただちょっと一個だけ謝らなければいけないことがございまして、そういったコメントに関しては消してますっていうのも理由がありまして、やっぱりですねそのファンの方は大多数として否定的なコメントを見たくないっていう方が多いんですよね。単純に楽しみたいと、でコメント欄でそういう意見を見るのもなんか嫌な気持ちになるって方も結構いらっしゃるので、そういったいわゆるアンチコメント僕が見させていただいた時は見ましたよっていうお伝えするために削除させていただきます。で本当はね、本当は残したい、だから全部見てて僕の心には残ってはおりますので、まあみんながねやっぱこういろんなファンの方が同じように楽しめる空間にしたいので、そういったものもちろん残すっていう手法もというかやり方というか、そういったものも正解だとは思うんですけれども、僕の中ではみんな均等にね楽しんでいただきたいと思うので、そういったちょっと嫌な気持ちになっちゃう方もならないように、ただまあそのね書いてくれた方が消されてるってことに対して嫌な気持ちになっちゃうと思うので、この動画を通してですね、そのなんだよと思って僕が消してるってわけではなくて、あすいませんありがとうございます、参考にさせていただきますと、まあそういう気持ちで、コメントをね見させていただきましたということで、あの動画からコメントを削除するような、形を取らさせていただいておりますので、これに関してはね、だいぶもう説明が遅くなっちゃって大変申し訳ございませんが、今後もですね、いいコメント、悪いコメント、悪いコメントというか指摘をするコメントみたいな部分もですね、もう本当にどんどん書いていただけると幸いです。僕自身もね、結構やりたいことにこうなっちゃってさ、あんまりこう、悪いこととかっていうのが自分で目につきにくい性格をしていますので、ぜひですね、本当に皆様からのご意見、見てくださってる方のご意見でですね、よりいいものに、仕上げていければと思っておりますのでですね、今後も、この大食いラスカルチャンネル一緒に楽しんでいってください。はい、そんな感じです、そんな感じです。いや本当ごめんなさいね、僕も
要点だけはね、この携帯に書いてあるんだけれども、その要点以外、何を詳しく話すかみたいなことに関しては全然書いてないので、こう、頭の中で整理をしながらね、こう、お話をさせていただきました。で、僕自身はそんなに話がね、そんなにというか全然上手い方じゃないので、聞きにくい部分とかも多々あったと思いますし、そんな動画をね、30分ぐらい見てくださって、ありがとうございます。すいませんって感じです、もう。ま、食レポだけに限らずですね、こう喋った時にみんなにね、わかりやすく説明、話できるように僕も精進していきたいと思います。はい、そんな感じでございます。今後は、今日ね、話した内容通り、より頑張っていきたいと思います。待って、話しすぎて締め方が分かんないな。じゃあね。よっ。